来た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 、マイケルが来たよ。みんなアウトドアウェアどうしてる？ね、マイケルいろんなアウトドアウェアね紹介したよね。ね、だけどマイケルのちょっとね登山用とかね本格的すぎるよって、もっと安くていいのないのってね、そんなお声も聞くよ。まあマイケルね、これ最近買ってとっても良かったな、これワークマンのねヒートウェア、電熱ウェア、電熱ジャケット、ベストタイプなんだけどね、これとってもいいね。マイケルね、このウェアの中にねカイロをね背中に入れて、背中の肩甲骨のとこにね入れて、で腰のとこに入れて、でね内側のポッケにも入れてね、4つぐらい使ってたかなね。であとこの使い捨て回路以外にもオイル回路とかね、この電気の充電式の回路とかいろいろね使ってたんだけど、これはすごくいいね、着ててあったかい。これアンダーウェアの上に着て、でフリースを着るね。もうこれだと今日にすることはあんまりないね。もう弱の方でもう十分あったかい。でなおかついいところはこの強い、中ぐらい、弱い、キルをね、こんなとこで調整できるとこね。ね、昼間あ暑くなったなって言って脱いでカイロを外したりとかしてるとさ寒くなるじゃん。これもうここまで、ここまで開けて、これスイッチ押すだけね。すごくない？すごいよね。ね、このワークマンのねヒートウェアめっちゃおすすめ、めっちゃおすすめ、すごくいいよ。